けてくれるのです。あなたが愛する人を思い、愛する人の幸せを祈るとき、あなたの胸に温かい光が灯るのです。天使がその光を見つけ、愛する人へ届けてくれるのです。あなたが愛する人がいること、あなたを愛してくれる人がいること、そして今あなたがここにいること、それは全て奇跡なのです。We wish you a Merry Christmas.